活動でチョコをもらえバレンタイン大作戦。恒例のバレンタイン企画、今年は新ルールを採用。先輩メンバーにはこの収録の1ヶ月前から4期生と仲を深め、チョコをもらえるようにロビー活動をしてもらいました。みかん大作戦。私の家にあったお洋服をあげようかなと思って、4期生だけにちょっとしたおやつみたいなのを。何も知らない4期生からロビー活動を経て、誰が一番チョコをもらえるか競ってもらいます。今回は筒井から告白スタート。筒井からチョコもらえるぞと思う先輩の方、手挙げてください。はいどうぞ。最後12345人。あ、結構います、5人。筒井からもらえると自信があるのはこの5人。まずはみかん大作戦と手紙付きプレゼントを渡した樋口。はい、私は、あやめちゃんは私のお姉ちゃんと生年月日も血液型も一緒です。あと初詣に一緒に行きました。初詣行った？はい、なんかあやめちゃんも御朱印を集めてるっていうのを知って、一緒に私も集めてるので一緒に行きました。続いて4期生とのグループ LINE を作り、手広くロビー活動をした秋元。あやめちゃんも絶対多分もう気づいてると思うんですけど、本当に推しメンなんですよ。私の推しメンがあやめちゃんで、今まで推しメンとかいうの乃木坂内で作ったことなかったんですけど、あやめちゃんを見てしまってからもうあやめちゃんのことが大好きで絶対に欲しい。これは筒井は知ってるわけ？その秋元の。もちろんです。そう気づいてた。はい。与田は地元のお菓子通りもんを配ってお返しのチョコを狙う。私は初めて後輩の子と2人でお仕事させてもらったのがあやめちゃんで、ユニット曲「ザブンザザブン」って曲を2人でやって、他の番組でも一緒に曲を歌ったことがあって、なんか何かとご縁があるのかなと思ったので。続いて4期生にはお菓子を差し入れ、筒井には直接メッセージを送った飛鳥。本人に直接あなたは革命児だと言いました。何ですかそれ。そんなこと言ったんですか。覚えてますか？言われたこと。覚えてます。結構急に来ました。ドキッとはするよね。そんなこと急に飛鳥ちゃんから言われると。めちゃめちゃしました。ねえ。星野。私は同期の子とかと一緒に喋ってる時に「あやめちゃん可愛いな」って言ってるのが周りに回ってあやめちゃんに伝わっていると信じて。それ薄いな。それでチョコもらえるかな。それいけるから伝わってたらいいけどね。果たして筒井の本命はどの先輩なのか。うわ一直線に行きました。可愛い。うわすごいですね。秋元の元へ行きました。はい、他の方々どんどん帰ってください。あらららら。両思い同士になった。あれ秋元やりましたね。めちゃくちゃ嬉しいです。嬉しい。はい。すごく日々私への愛を言ってくださるので、私もその分愛をあげます。用意した自腹チョコを渡して告白。可愛いとか大好きとか言ってくださって本当にありがとうございます。私も大好きです。出た。完全に重い。この企画をやるにあたってさ、この1ヶ月ぐらいなんかさ不思議なこととかなんか変だなと思ったことなかった？でもなんか急に本当にあすこさんから連絡来たのよ。急にお前は革命児だってこんな違和感しかないもんね。あとなんか先輩からなんか物もらったりしなかった？もらわなかった？みかんひなさん。みかん入ったみかん入ったよ。これね、飛鳥ちゃんと樋口はもうちょい押せばもう分かんなかったよ。ロビー活動頑張れば。いけたわ。飛鳥ちゃんまだもらってないね。まだです。やばいね。本当この企画を見て誰が楽しいんですかね。いや俺らすごい楽しいです。楽しいけどね。楽しい楽しい。続いて告白する4期生は神奈川紗耶。じゃあ行きますか。はい行きましょう。神奈川からもらえると思う方手を挙げてください。どうぞ。はい行きました。じゃあ前に出てきてください。自信ありの先輩は樋口、梅沢、久保。イニシャル入りのハンカチを渡した樋口。
連敗脱出なるか。私はまずさやって呼んでます。もうそれ下の名前でってのは薄いですよ。それいけますか？はい。でも私結構ヤンちゃんって呼ばれることが多いので、ヤンちゃん。さやってこう呼んでくださる先輩が少ないので。病んでるヤンちゃんってこと？あ、違います。そんなとこからチョイスしてくれ。じゃあ続いて梅、なんでもらえると思ったんですか？こう雑誌の専属モデルやってるやつを見て可愛いねって直接伝えたりとか、あといろんなとこで名前出してくれてるのを見るので、もらえるんじゃないかなって思いました。名前が出ちゃってんだもこのパターン強いからん。ね。そうなの、今んとこそんな感じがするんだよね。さあそして久保。私はもうとにかくヤンちゃんが好きです。ここで逆に告白しても変わらないですからね。あげる人は。神奈川がチョコをあげたい本命の先輩は一体誰なのか。いません。出た。やっちゃった。いませんパそうだ。ターン。はい、お帰りくださいね。うわ恥ずかしい。いや恥ずかしいね。あれちょっと恥ずかしいね。やっちゃった。出てきたね。よく出てきた。すぐ帰った。やっちゃったよ。あ、3人すぐ帰った。じゃあチョコをあげたい相手誰ですか？斉藤飛鳥さんです。アスカちゃん。本当だ。アスカちゃんなんで出てこないのよここで。なんでだろ私昔からずっと憧れてる先輩は斉藤飛鳥さんってこう言わせていただいてると言いますか、もうずっと憧れていて本当に大好き。ということで憧れの先輩にチョコを渡して長年の思いを告白。昔から好きなのか。第2第3っていうかは誰だった？そうなのよ。第2が梅沢さんで第3が樋口さんです。久保入ってないんだ。めちゃめちゃ迷いました。でもうわー、振られる女だな久保。でも好きですって連絡くれたんですよ。大好きです。大好きなのにベスト3にも入ってないよ。アスカちゃんよかったね。嬉しいです。ねえ、あれアスカちゃんといえばここでもらえないみたいなとこがあるからそうだったんだけどね。嬉しい。嬉しいね。最終兵器なんでこの。リーサルネトン。何なんだその何なんださっきからなんか一貫してんだよね。でもねそう言うようなことがね。そう。この1ヶ月間なんかおかしなこととかなんか不思議なことはありませんでした？ 1ヶ月間。さなんか先輩からもらったりとかそうなんかなかったですか？樋口さんからうんみかんとハンカチをいただきました。もうこうなってくるとみかん何だったんだってなるけどね。秋元がなんかグループライン4期と秋元の作ったりしてなかった？めちゃめちゃ最近に作ってくださいました。だからわかんない。秋元がもうこの企画今日でそのグループラインから退会するから。それやったら最低だからな。退出しました。続いて告白するのは遠藤さくら。遠藤からもらえるぞと思う方手を挙げてください。どうぞ。出ましたね。あげてますねあの子。お攻守ともに仲がいい飛鳥、そして樋口秋元が立候補。さあ飛鳥ちゃん。今一度こう問いたいというかね、卒業生も含め一番エンちゃんの面倒を見てるのは誰かなっていう。何ですかあれ。まずさくらって呼んでます。そんな飛鳥のガチを崩すべく樋口秋元が果敢に挑むも距離縮まったぞみたいな。まっすぐいった。まっすぐいきました。全然迷ってないわ。全然迷わなかった。ここは硬いですか？いやでももう本当にお母さんみたいに私の身の回りのことを全部見てくれてお世話してくれたので、そうなんだ。今の私がいるのは飛鳥さんのおかげなんだなって本気で言えるぐらいすあれごい大感きい謝してんだ存在です。でも確認作業としては嬉しいねこれはね。そうですね。よかった。賢い子だとここで理解できましたね。よかったね。よかったよかった。大好きです。あらいいね。そうか。何買ってきたの？ね何？出ますチ。ョコレートちょうだいそれ。じじい。なんでもらうんだよあれ。絶対にくれないだろ。続いて告白する4期生は田村真由。チョコあげたい人はすぐ決まりました？結構ギリギリまであ迷った悩みました。あ悩んだ。はい。ギリギリまで？ギリギリまで悩みました。なんか決め手があったか言わなくていいけど。まあそうですね。おお。いいね。さあ
田村からチョコもらえるぞと思う先輩方手を挙げてください。ドン。はい、秋さん。4名ですね。立候補したのは自信の久保、樋口を含む4人。まずは田村の実家で両親に挨拶も済ませた婚約者状態の久保。もう田村はもう2019年からずーっとしおちゃんって呼んでくれて、もう加入当初4期生で一番最初に仲良くなった後輩が田村だったんですよ。なるほど。で今でもそれが継続してて、この前実家に遊びに行って、実家に行ったの？そうなんですよ。田村の実家に行ってお泊まり会して、お父さんとお母さんとも会えたんですよ。お父さんとお母さんにありました。もう可愛い可愛いずっと言ってて、お母さんなんて写真一緒に撮ってくれたんですけど、写真を？はいもうハグして離さなくてそれぐらいすごい喜んでました。じゃあ続いて梅。はい。私は唯一まゆたんってあだ名で呼んでる4期生がまゆたんだけで、唯一いじってきてくれるぐらいな感じで来てくれるんですよ。もうじゃあこういう時にチョコくれなかったらただいじって何なんだろう。続いては誕生日に根回しメッセージを送ったというアスカ。個人的にちょっと連絡をして、その連絡取ってた時に実は飛鳥さん推しメンなんですよっていうことを出た推しメン。はい、言ってくれてたのであるかなと。推しメン強しですね。推しメンかーここまで推しメン憧れは強いですからね、はい、もらえるぞということですね、続いては誕生日にジバンシーのリップを渡した有力候補の樋口。さあ樋口、はい、なぜもらえると？私はまゆのお誕生日に気持ちを伝えました。誕生日になんかもらったの？はい、いただきました。何を？ひなさんからはリップをいただいて。リップ？どこの？ジバンシー。ジバンシーすごいのあげたね。ああ、ジバンシーのリップもらった、はい、かわいいいいのもらったね。それってもう脳裏にパーンってくるよね、ジバンシーがバチンと入ってくるよね、両親公認の久保かジバンシー樋口か、田村が本命チョコを渡すのは？あら、おおおおアスカちゃんだー。ジバンシージバンシーが破れたわけじゃない。やばい、樋口大本命が散る。アスカちゃん。アスカちゃん強い。強え。はい、やっぱり加入前からずっと推しメンだったのと、はい、カニうまいから。はい、のと、あと本当お誕生日の時にこう連絡をくださって、なんか連絡くださるのもレアだっていう風におっしゃってたので、連絡あげるのもレアだよって自分から言ってたっていうね。それが嬉しくて、今年はたくさん話しかけてそんな大好きなアスカ先輩に自腹チョコを渡して告白。これ迷ったっていうのは誰と迷ったんですか？は久保しおりさんとあやねさんです。あ、そうだよ、鈴木。久保はだって実家にも行ってね。お父さんもお母さんも喜んでくれたし、まゆもなんかこういう話できるのしおちゃんしかいないとかよく言ってるから、でもこれからはアスカさんにすればいいと思う。いや久保いやそれはさ、それは違うよ。まあもう3つ目連勝、3連勝。やばい。みかんさん、あ、樋口さん。いや、モノマネ芸人じゃないから。この1ヶ月先輩たちはね、チョコもらいたいがためにロビー活動と称しまして、こういうのやってたんですよ。そうだったんですね。だからなんか飛鳥さんも連絡くださったんですか？いや、私は別に本気で言ってそう、ジバンシーあったけどね。やばいよ、樋口、ここもらえないと。ですね、結構眉に経費はたいたつもりだった。使っちゃったよね。使い切ったんですよね。本当に大本命。そう、大本命。大本命中の大本命だよね。続いて告白する4期生は弓木。なるほど。じゃあ弓木からもらえるぞと思う方手挙げてください。どうぞ。はい、どうぞ。
前の方に来てください。立候補は6連続振られ中の樋口。洋服をあげた秋元。同じ舞台に出ていた鈴木。そして馬刺しで買収を試みた与田だが弓木が選んだのは同じ舞台で仲良くなり相談も持ちかけるという鈴木。すごいわ。私が一番最初に抱き合った先輩。抱き合った、もうそれ体の関係があると。なんていうの、本当に先輩へ気持ちのこもったチョコを渡して告白。どうぞ。嬉しいです。もう本当私人望がないんだなってあそこに座りながら思ってたので。人望とか関係あんのかな、樋口。私人望ないんですね。なんで樋口に聞いたんですか今。ごめん。この1ヶ月間先輩方なんか優しかったりなんか変じゃなかった？梅沢さんにどうやったら目優しくなりますかって聞いたらアイライン引くといいよって言って。なんちゅうアドバイスだそれ。なんちゅうアドバイスだそりゃ。いやアイラインって4期生とかなんか差し入れとかなかった？ちょっと先輩見てごらん今顔。一人目合う子いない？船千葉さん。樋口。4期の楽屋に騒ぎに来てくださった。騒ぎに来た。樋口が騒ぎに来た子あって。続いて告白する4期生は矢久保。矢久保ちゃんにいつもそういうとこ立候補は鉄のメンタル樋口。収録当日に洋服を渡した秋元。ユニット曲で一緒だった星野。気になる4期生として矢久保の名前を挙げていた梅沢。あらこっち。そして矢久保が選んだのはキャプテン秋元で2つ目のチョコをゲット。ずっとこうやっぱりキャプテンとして引っ張っていってくださって、なんだろうな、私たちは富士登山を真夏さんと一緒にさせてもらったんですけれど、その時も真夏さんがいたから登れたなってずっと思っていて、これからもよろしくお願いします。そんな感謝の気持ちを込めてチョコを渡して先輩に告白。実は言うとこの企画をやるってことで先輩たちはチョコをもらうためにいろいろ活動してたんですよ。そうなんですか？秋元の服をあげるのも、その活動の一環だったってことですね。そうなんですか？それだけじゃないんだけど。それだけじゃないんだけどよ。私めっちゃ嬉しくてお母さんにも「真夏さんからよくもらえるんだ」って言ったんですけど。この企画でもらえたのよ。その言い方は良くないのよ。4期生と真夏さんのグループ作ったのはそれですか？そうなのよ。まあそうなのよ。そうなのよ。グループもこの企画のために作ったの。ちょっとだけ弁解して。だから大会するから。それだけはしちゃダメだぞ先ほど。ここまで8人が告白を終え飛鳥が3個のチョコをゲットしてトップ。やばいな樋口。やばいですね。やばいよ。いやこんなに樋口がもらえないとは思ってなかったよ。こっちも。梅も。やばいですもん。久保ももらっ。もらってないですね。山下もらったんだっけ？もらってないです。もらってないのその4人か。なんで1個ももらってねえんだよ。やめてあげてよ。なんで確認してくれよ。そのトーンでしかも。ちょっと待ってリアルに落ち込むのやめろ。続いてチョコを渡す4期生は黒見。結構こう相談立候補はプレゼントを送った樋口。そして黒見の推しメンだという秋元。さらに地元メーカー通りもんを2つ渡したという与田の3人。はい。黒見は秋元を選びキャプテンが3つ目のチョコをゲット。樋口は泥沼の9連敗。やっぱり推しメンっていうのもありますし、ねえ。
乃木坂のオーディションを受けるきっかけを作ってくださった本当にもう人生でも大切な恩人だと思ってるので、そうか。いつもありがとうございます。そんな先輩に感謝の言葉とチョコを渡して告白。強いな。何やもらったの？そうせっかくだよ。自分で作らせていただいた手作り？はいガトーショコラです。ガトーショコラ作ったの？すごい、お弁当箱に入ってます。お弁当箱に入ってんの？なんでお弁当箱を？何に入れればいいかわからない。すごい、しかもめっちゃ上手。すごい、うわすごいじゃんか。ありがとうございます。すごいじゃん。ちょっと容器だけ無視していただければ。一応新品なので衛生上も大丈夫です。ありがとう。新品なのそれ。新品のお弁当箱なんで。じゃあお弁当箱買ったの？そうだよね。逆にあるよね。なんか違うの買えばいいじゃん。なんか分からなくて聞いたんですよ、店員さんに。どうすればいいと思いますかって聞いたら、店員さんがお弁当箱がいいんじゃないか。いやその店員さんに一人そうだね、その店員さんちょっとね。その店員さんなんで弁だって当箱バレンタインデーの手作りのガトーショコラを何に入れたらいいですかって聞いたちゃんと。そうです。いや絶対これがマジの恋愛で告白だったら、おい弁当箱出てきたってなる。いや面白いんだけど、一番食べ物入れるにしたら適してる。続いて告白する4期生は佐藤理香。佐藤からねチョコもらえるんじゃないかなと思う方手挙げてください。はいどうぞ。いた。立候補はこの5人。樋口、久保は連敗脱出なるか。まずはロビー活動で服をプレゼントした秋元。物に思いを乗せようと思って服をプレゼントさせて。服をあげたの？はい、今日いただきました。今日？何？あれさあじゃあ続いて来ましたね。はい、私はですね、まずリカって呼ぶようにしてます。はい。あと割と私から喋りかけようっていう風に心がけて喋ってるつもりなので、ちょっと他の生きさよりも喋りやすいと思ってくれてないかなという願いを込めて来ましたここに。さあヨダ。はい、私は前さやかちゃんにお洋服をあげた時に近くにいて、でいいなってちっちゃい声で聞こえてきたので、今度お洋服あげるねって言って今日持ってきました。でもちょっと真夏さんも今日渡したって言ってたから、まだあげてないの？はい、まだ渡せてないんですけど。すごいじゃん、今日なんかやたら服もらえるじゃん。本当に嬉しくて、今日すごくもうバーゲンに行ったカエルの日のようなすごく嬉しくて。なんでバーゲンにしちゃうんだろう。別に洋服買いに行った日みたいでいいんじゃない？何安売りのものしちゃうの？さあ久保さん。はい。なんでもらえると思ったの？私はリカちゃんが私のことを推しメンって言ってくれてるんですよ。うわー出た。推しメン来た。でリカちゃんだけはもう1年何年経っても久保さんが好きですって言ってくれて、ブログにも成人式この前一緒にやったので、大好きな久保さんと一緒に成人式に出れて嬉しかったですって書いてくれたので、もう絶対もらえると思ってここに来ました。珍しいですよ。鈴木来てます。あれ？あれそうなの？一緒の東北ですし、東北でツアーをやらせていただいた時にそれをきっかけにお話たくさんできるようになったから、またさらにお話ししたいなっていう気持ちも込めて。チョコゼロの樋口、久保、連敗脱出なるのか。さあ誰だ？ついに来たー！やばいったー！さあ、久保。嬉しい、もう肩が軽い軽い。やっとだね。2が降りたね。ねえ。ああ、佐藤。久保を選んだ理由は？大好きですっていう気持ちで、ずっとずっと大好きで、これからもずっとずっと大好きです。仲良くしてください。ありがとう。やったね。ものすごい嬉しいです。知らないと思うけど、すっごい傷ついてきたの。そう、知らないと思うんだけど、すっごい傷ついてきてくれて、この1個がすっごい嬉しいの。ありがとう、本当に。3月23日発売の29枚目シングル発売記念オンラインミート&グリートの開催が決定。
先輩たちがロビー活動。これも次回涙涙のバレンタイン最終回、先輩たちの努力は実を結ぶのか。怖いな。ロボットですいつも見てくれてありがとうございます。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてこれからも楽しみに見ててください。ありがとうございます。バイバーイ。